pasó? デスク名刺出るでしょ。ビラキちゃんかいっつって。全然ラッキーポケで。はい、光るようなことと申します。面白いよ、ね。ずるいよ、それだってね、合うの。眠っていくわ。どうしよう。ずっと焦らずにやったらちゃんと終わるから。肩回し、どうにかけて。あんたが思ってるよりも時間あるから大丈夫だよ。聞くの？聞くんだけど、私行かせてもらってくるから。なんで？この映画、まあ撮れないんですけど。やってるそこで詰めて、詰めてないから傾けて肩回し私がこっちに来てからはなかったです。初めて見ました。美咲ちゃんって一緒に体操して朝礼するんだ。なんだから体操できるもん。はい、教えなくても。同じものを常に意識すること。よく声出しを運動し、健康な自分を常に意識すること。無知を意識して認識し、知識に変えること。無知を意識して認識し、知識に変えること。相手を大事にするために一番大事なことは伝えること。相手を大事にするために一番大事なことは伝えること。楽しさは面倒くさいの先にある。楽しさは面倒くさいの先にある。進化を目指し、成長できる景気を見逃さないこと。進化を目指し、成長できる景気を見逃さないこと。夢と目標を同時に持ち、常に夢に素直でいること。
夢と目標を同時に持ち、常に夢に素直でいること。プロとしてスピードを優先した結果にこだわること。プロとしてスピードを優先した結果にこだわること。ありがとうございます。昨日12時ぐらいにテレビと広瀬さんと白猫をやろうということで、ラインアップさんと一つだけやって、なんでかわからないけど、3人で電話できるのかなって感じで、やってみますか。グループ2。テレビ電話おっさんさんおっさんさんやってみたらできたんですよ。知らんくて誰もそんなことテレビ電話を3人ですることなんかないやん。もうおっさんですからでも女子同士でもなかなかなくない、その状況って。まあ大体電話してみたけど先生さっきまで LINE してたのにて嫌われてるじゃん。知らんくて、その機能が全く誰も。多分最近のアップデートができるようになったんだ。最大10分までとか。そんなできんの？で、3人でテレビ電話して、無駄に2時まで喋ってる。女子高生じゃないですか。みんな酒飲みながら、おのおの家で、何してんのかなって、最終的に。そう、ね、何が話したかったのか分かるけど、どうしても面白くて、おっさんさんがあの時間帯、テレビ電話してることが。しかも、なんか俺のカメラだけで、インカメがおかしくて、外側のカメラしか映らなくて。ちょっといじってたら、外が映っちゃって、もうパソコンが表示されてたんで、パソコンに、ビデオガールっていう、電影少女っていう、あんま知ってる。知らないです。合図の人。合図の人が。知ってる？カツラマサさん。ちょっとエッチな漫画を描いて、トラブルみたいな。ああ。だ小学生の時、それ読んでるの言ったら恥ずかしいみたいな。なんか近づいて遠ざかってたかその頃は読みたいくらいでちょっとこっぱつかせて読めへんかったから、それがジャンククラスだったから、それをずっと必死に読んでて、それからめっちゃ映ってしまってなかったそう、まあね、何が言いたいかと言いますと、いつも使ってるやつも知らんっていうのがたくさんあるんだなと思いました。皆さん知ってたのかもしれないですけど、おっさん3人は誰も知らなくて、テレビ電話3人できることはすごい驚愕して、次回はテルティがヘビに噛まれる動画を撮影しながらテレビ電話しようということになりました。どっから突っ込んでるの？見たくね。3人で楽しく過ごしてますということです。以上です。何か今日連絡事項ありますか？もう大丈夫です。はい、では本日の一日よろしくお願いします。お願いします。あと、俺今日谷口だったんで、あ、そうなんですね。もう出してるんで席出してます。でも、大勝さんは昨日行ったとこあるじゃないですか、うん、あそこって、なんか私と社長が行くところの山の前なんですよ。あ、そうなん、はい、